パラチューバーのケニチです。いやー、皆さん、パラチューバーのケニチになったケニチはどうでしょうか。かっこいいですか。まあそれはさておいて、今回はですね、音、マイクの音に対してちょっと実証していこうかなという。実証って言うてもね、皆さんずっとこの動画で撮ってるのは全てこのピンマイクで撮ってます。音取りはこれバッファローので、実はね、このモフモフあるでしょ、モフモフ、このモフモフは後からつけたやつです。これ初めについてたモフモフなんで、もう遠にすぐどっか行きましただから別で買いましたこれ結構いいですよ、何個かついて売ってますんで、よろしければ下の説明欄に載ってます。で、このピンマイクも説明欄に載ってますんで、よろしければ見てください。これで撮ってます。で、これは実はバイク動画撮ってる時もこのマイクで忍ばせながら撮ってます、音声撮りね。で、実際これでしかほとんど撮ったことないんで、このピンマイクを今ここから撮ってるんですけど、今 G7 で撮ってます。で、レンズは別に言わんでもいいんですけども、 15mm の 1.7 ライカーレンズで撮ってます。で、一旦でもピンマイク撮りますよ。この線ピンマイク撮った状態でどういう音声になるか、これは実はケニチがどれぐらい違うのかっていうのを試してみたかったんでね、この動画を撮ってます。では抜きますよ。はい、抜きました。どうですか、声の方はどうですか。一応ここは室内で音的に反響してるんじゃないですかね。あ、声。まあ、どうですかね。どうですかね。やっぱ、あ、そうだね。今、思ったんですけども、このピンマイクのこれね、これ外した時点で、音が取れなくなったんですね。だから、一旦録画を消してからまた再スタートせなあかんなっていうことを今初めて知りました。で、もう一つちょっと、このソニーの、このマイクで一回撮ってみようかなっていう。なぜかって言うたら、これね、ピンマイク、すげえ長いんですよね。切ればいいんでしょうけども、このピンマイクやりながらね、するのもいいんでしょうけども、もうこのままこれをね、上に、G7 の上につけて撮ってみてもいいかなっていう最近思ってます。で、ホワイトノイズはね、今これ、まあ、直撮りなんですよ。G7 のこの音声も普通の直撮りで声撮ってますけども、まあ、ホワイトノイズがね、このピンマイクもホワイトノイズあるんですよ。もう電池がいらないやつは全てホワイトノイズがあるということなんで、これは電池式なんですよ。だからこれは、果たしてこれつけたらホワイトノイズがないのかって。で、このピンマイクと比べて、果たしてどんだけいいのかっていう。このために、この G7 のために買ったわけじゃないんですよ。これは外で、USJ のショーを撮るときに、まあ、ズームして、で、まあ、方向性前の方を撮るっていうか、これね、ズーミングして、だから、そのために買ってきたものがあって、これ使えるんじゃないかなということで、今、試してみようかなと。だから、今日は実はね、このピンマイク、バッファローのピンマイクと、ピンマイクじゃない、ヤホーの取り比べと、ピンマイクと、このマイクの違いを、さらに検証していこうかなということです。では今これつけますよ。これつけますよ。これね、毎回これもう、こう切らなあかんっていうかね。はい、ソニーのマイクに付け替えました。どうですか、先ほどと比べてどうでしょうかね。なんか違いがあってほしい気もあるんですけども、まあどうですか。ホワイトノイズがね、実は結構シャーッと鳴ってたのが、まあこちらのバッファローの方ね、料理動画とか撮ってて、何も喋ってない時はね、なんかシャーってすごい耳鳴りがするっていうか、耳鳴りって言うなっていう。だから、もしね、このソニーのマイクが良かったら、今後ずっとこれで撮っていこうかなっていうのも、実は正直あります。で、最後に、もう一度、バッファローのこのピンマイクに付け替えます。いきますよ。まずこれ装着して、これ見えないところにつけてますね。実はこれ、この辺につけてるわけですね。でも、こう、分からんでしょ。はい、最後にこれはバッファローのピンマイクです。これがいつもの動画の
ケニチの声です。うん、果たしてどうですか。今編集してないんでね、すごく楽しみです。はい、ということで今回は G7 につけるマイクのいろんなのを試してみた動画でした。ケニチでした。あ、こちらマイクテスト、あいうえお、かきふくけこ、さしすせの、なにうねのマイクテスト、バッファローのピンマイク、あいうえお、かきくけこ、さしすせそ、なにぬねの。あ、こちらはソニーのマイク。マイクテスト、あいうえお、かきくけこ、さしすせそ、なにぬねの、あげよ。あとね、パナソニックチューバーとしてはね、パナソニックじゃ、パナチューバーとしては、G7 今買ってしまったんですけども、G7 に今レンズが 15mm の 1.7 買ってしまったんですけども、すごく後悔してます。実はすごく後悔してます。もう、タイマイを叩いてね、うん、まあそうだね、GX8 か G8、まあ GX8 かな ?GX8 に、12mm の 1.4 買えばよかったです。キャッシュバックキャンペーンがもう間もなく終わるんですけども、いやーすごく後悔します。今から買うわけにもいかない。3月になったら GH5 も出るということで、まあとにかく12ミリの 1.4、あれさえね、キャッシュバック中に買いたかったんですけども、もうすっげー、もうどうしようかなっていう感じです。今からまた買ってこれをどうするのかって。まあ GH5 も今後買うだろうとか、まあいろいろもう考えながら、きっとね、キャッシュバックキャンペーンの費用過ぎるかなということで、まあとりあえず動画に残しました。皆さん本当に欲しいものを買いましょう。絶対後悔します。絶対後悔して妥協して買うと、もうその妥協した時点で、あとすごく毎回撮るたびに、あのレンズならこういう画角で後ろ綺麗にボケるんだろうなっていうのをずっと言っていかなあかんということがありますんでね、妥協せず買いましょう。